こんにちは、ミルキーブルーです。本日のお題、小室夫妻渡米へ。空港を練り歩く国民を見下したような小室家の態度が胸クソすぎる。ちょっとね、このバックに流してるけども、 NHK が報じた小室夫妻渡米のニュース。そこで歩く小室夫妻、この小室家の態度がバリムカつくっちゃけど、これね、ちょっと著作権の兼ね合いがあって動画は紹介できんので概要欄に貼っとくんで、ちょっと見てほしいっちゃけども、なんて言うと国民を見下した勘違い野郎的な感じ。髪を振り分けながら上目遣いで歩くこの様、マジで怒り狂うわこれ。ミルキーブルーは小室眞子さんに幸せになってほしい件もう取り上げんどこうと思ったっちゃけど、今回のこの小室系のね、国民をなんていうとざまーみたいな顔、これがムカついた件ちょっと今日ねあげたっちゃんね。小室系の心境をミルキーブルー推測すると、多分ね、ほら国民見てみろ、俺眞子さん手に入れたぞ、誹謗中傷してたやつらざまくくくとかね、そんな感じと思うよ。そんぐらいの表情してるけんね、ちょっとねリンク貼っとくんで見てください。とにかく小室家帰ってくんなよ。小室眞子さん、こんな勘違い野郎と一緒に渡米して土下になるとかいな。マジでこの人間、小室家性根が腐ってるとしか思えんわ。多分ね、あの練り歩く姿見たらね、ミルキーブルーのこの気持ちわかると思うけん、概要欄のリンク貼ってる動画絶対見てみてね。めっちゃ胸クソやけん。では小室眞子さんに幸あれ。ご視聴ありがとうございました。それでは。